皆さんこんばんは、ジャーナリストの津田大輔です。平日午後7時から放送しているポリタス TV、 今日の放送を多くの方にご覧いただきたいので無料でアーカイブも含めて公開します。過去の放送800以上あるんですが、こちらご覧いただきたい方はですね、 YouTube のメンバーシップにご登録ください。こちらご登録いただくと、いつでも好きな時にアーカイブが見放題になります。ジョイプランもありまして、ジョイプランにアップグレードいただくとジョイプラン向けの限定動画も見られます。番組継続のため、メンバーシップへの登録をよろしくお願いいたします。はい、本日のテーマなんですが、もう非常に僕も気になっていて、そしてニュースを見て、怒りと驚きにがなんですけれども、はい、こちら袴田事件ですね。1966年に起きて、戦後最大のね、一つの、象徴的な冤罪事件ではないかと言われている袴田事件があるんですけれども、これが2014年に、再審が開始が、決まって、今年の3月にですね、再審開始が確定したんですけれども、その再審で、ほぼもう再審が決まったという時点で、無罪の公算が高いものの、結局この検察の対応というのがどうなるのか注目されていたんですが、静岡地検がですね、この、最新の裁判で袴田さんのはやはり犯人であると、有罪であるということを主張するということの方針を決めたということでですね、これに対して、これが行われたことで再審が長期化して、おそらくまたここから数年かかるのではないかということで、これがもう新しいね、有罪の証拠もないのに、検察が威信をかけた、かけるためだけにですね、無罪である公算が高いですね、人をですね、結局ずっと裁判にくくりつけてしまうということになってし なるということでですね、大きな批判を受けております。本日はですね、これ記者会この決定を受けて、先日弁護団の記者会見が行われて、弁護団の方々もですね、非常に怒りを持って発言をされていたんですけれども、本日は袴田事件の弁護団の戸立義行弁護士にお話を伺います。戸立さん、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。はい、袴田事件、僕も昔テレビ朝日で番組をやってた時に、何度か取り上げたことがあってですね、自分自身も関心を持って追いかけていたんですが、本当にね、思うところたくさんあるんですけれども、戸立さん、初めてポリタス TV にご出演ということで、はい、簡単に自己紹介をお願いしたいんですが、実はこちら戸立さんの名前で検索をするとですね、あえらでですね、なぜこの弁護団に参加したのかということのインタビュー記事が読めるようになっていて、これ読ませていただいて僕も驚いたんですけれども、戸立さんが静岡大学に入って、でも静岡大学に入った時には特にのんぽりで あまりそういう弁護士になろうみたいなことも思っていなかったんだけれども、その中でこの袴田事件を知り、そして弁護団で事務局長を務めている小川弁護士の、などですね、いろんな大学でこの袴田事件を知る上で弁護士を目指すようになり、司法試験に4回挑戦して、それで、弁護士になって弁護団としてすぐに活動されて、そこからもう結構時間が経ってらっしゃるということなんですけれども、このなぜ袴田事件に関心を持ったのか、そして弁護団に参加したのか、そのあたり教えてもらってもよろしいでしょうか。はい、弁護士の戸立と申します。今紹介、津田さんの方からも紹介していただきましたけど、私自身弁護士になったのは2007年です。で、この袴田事件との関わりがあえらの記事でも紹介していただきましたけど、私が学生の頃、静岡大学というところに法律勉強してたんですが、その時に、袴田事件の今の弁護団で、事務局長、中心で動いている小川秀夫弁護士の授業を受けて、この袴田事件というのが、地元静岡で起きた冤罪で、元プロボクサーの袴田巌さんがやってもいないのに、未だに死刑判決確定死刑囚で、当時は
獄中にずっといて出られないんだというお話を聞いて、まあ、素朴に、まあ、二十歳そこそこの学生だったんですけど、まあ、かなりショックを受けてですね、まあ、もともと死刑制度って何なのかなとか、いろいろ冤罪とかっていうのは素朴な関心は、まあ、ないわけではなかったんですけれども、リアルに、まあ、自分が勉強していた静岡という、まあ、場でそういう事件が起きて、まあ、現実にこういうことがあるんだというのを、まあ、率直に、まあ、びっくりしちゃいまして、で、まあ、弁護士を目指したと。で、弁護士になったのが2007年で、もう今16年ぐらい、15、6年目に入るという感じですね。はい。はい、袴田事件がですね、どのような事件なのか、まあ、有名な事件なので、まあ、存じ上げている方も視聴者の方もね、多いのかなとは思うんですけれども、簡単にこの、事件の巡る、経緯と概要をご紹介します。まあ、事件の概要としてはですね、1966年ですね、静岡県の、清水市、まあ、今はこの清水区ですね、静岡市の。この味噌製造会社の専務宅が全焼するという火事が発生して、その焼け跡から4人ですね、その一家、専務、妻、次女、長男の4人が刃物でめった刺しにされた状態の死体が発見されました。で、この後ですね、でその時にですね、警察は、まあ、当初からですね、この味噌工場の従業員として働いていた、元プロボクサーの袴田巌さんを 殺害事件の被疑者として逮捕し、まあ、翌月、住居侵入、強盗殺人放火の罪で静岡地裁に、起訴をしました。ただ、まあ、起訴をしたんですけれども、この猛暑の中でですね、連日連夜かなり厳しい取り調べを袴田さんに対して警察が行って、もうその、ね、状況でいうと本当にトイレにも行かせないというようなひどい、取り調べでした。本当に自白を取るためにね、まあ、犯人と決めつけて自白を取るために、おまるをね、取り調べ室に持ち込んでトイレにも行かせない状態にして、自白に追い込みました。この、8月に逮捕されて、9月6日に自白されて、9月9日に、起訴をされているんですけれども、まあ、もうこの取り調べはですね、起訴された後もずっと続いて、袴田さんの、自白調書はなんと45通にも及んだということなんですよね。で、この時にもう弁護人が袴田さんに会えたのは合計で30分程度ということで、まあ、ほとんど、そうですね、弁護士も機能しないというような状況になっていった。で、そしてまた袴田さんの自白の内容というのが日替わりで変わっていって、動機についてもコロコロ変わっていくというような状況でした。で、まあ、その45通自白調書があったんですけれども、なんとこの、一審の静岡地裁は自白調書のうち、45通のうち44通は無効というふうにしているんですよね。だったんだけれども、まあ、一通の検察官調書を採用して、まあ、これで袴田さんに有罪、が言い渡すんですけれども、ただもうこの、静岡地裁で開かれた大審の初公判では、浜さんがもう起訴事実を全面否認して無罪を主張していたんですが、そしてその翌年、この1967年の8月に、まあ、後で詳しくご説明いただきますけれども、まあ、袴田事件の非常にポイントとなっている、そして今回の、ね、有罪立証のところでもポイントになる味噌タンクの底から5点の衣類というのが発見されます。これが、まあ、決定的な物証ということにされて、1968年に静岡地裁が、袴田さんに死刑判決を、出しました。そして、それが、まあ、そこからですね、まあ、かなり高裁の、控訴審が長かったんですけれども、1976年に東京高裁が、この控訴を棄却する判決、そして4年後の1980年に、最高裁が、袴田さんの上告を棄却する判決を出し、死刑判決が、確定しました。で、その後ですね、弁護団が、
静岡地裁に第一次再審請求を、申し立てます。で、結局この再審請求が、棄却、される決定を出し、そして2008年には静岡地裁に第二次再審請求を、申し立て、これがですね2014年に、大きく報じられたんですけれども、この第二次再審請求審で静岡地裁が再審開始を行って、袴田さん の死刑および拘置の執行停止を決定し、袴田さんが釈放される、この時点で、先ほども問題とされていたこの5点の衣類というのが、捏造された証拠である可能性が高いということで、無罪の公算が非常に高いということで再審が決定されて釈放された。でもこれももう9年前なんですよね。ただその後ですね、また2点3点しまして、その4年後に、検察側が東京高裁に即時抗告して再審開始決定を取り消して再審請求を棄却する決定を高裁が行ったんですが、その2年後に最高裁が東京高裁の決定を取り消して審理を同高裁に差し戻す決定をして、そして高裁でその審理が差し戻して、今年の3月ようやく静岡地裁の再審開始決定を指示、そして死刑確定事件としては戦後5件目となる再審開始が確定した。この時点で検察は特別抗告するんじゃないかということも言われてたんですが、ただこの検察が特別抗告を断念したということで、もうここから先、再審裁判でですね、検察がもう有罪立証をしなければもうスピード裁判で無罪が確定するのではということが、期待されたんですが、そこからまた検察の中でもいろんな議論があったんでしょう。結局その静岡地検は検察が再審裁判で有罪を立証する方針を出したという状況です。はい、ここまでの、経緯で何か戸立さん補足することありましたら。いや、すごい長いなと思いながら聞いてましたけど。そうですよね。基本的には今津田さんのご説明の通りで、本当にいろいろあって今ようやく裁判のやり直しの入り口といいますか、スタートが入ったというところが現状ではありますね。戸立さんがこの弁護団に加わったのは2007年という話でしたから、そうですね、この第二次再審請求の直前ぐらいからっていうことだったんですか。そうですね、第二次再審請求の直前に、その第一次の再審が最高裁にかかってたんですけど、そこでの最後の詰めの意見書とかを作成したりしてましたね。はい。で、この再審という仕組みがですね、なかなか多分一般の人にはね、わからないんだと思うんですけれども、ただもう再審開始が決まるということがどのような意味を持つのか、これ読売新聞に昨日掲載されてたこの表組が非常にわかりやすいので引用させていただきますけれども、今まで戦後死刑や無期懲役が決まったいわゆる重大な重大事件での、戦後いくつかこれだけの特に検察の対応も含めて書かれているんですけれども、基本この表を見れば分かるんですけど、死刑や無期懲役で再審が決まった時にはもうほぼというかもう全部ですね、もう無罪判決が出ていると。ただその再審開始決定に対して検察も特別抗告をしたりしなかったりということが、あったんですけれども、ただやっぱり再審公判ではやっぱり検察ではここで検察が無罪を主張すればすぐ無罪に、なるんですけど、再審裁判でそうでなくて有罪主張になると、そこからやはり裁判が結構長く続いて、大体平均で 2,3 年ぐらいそこから先はかかっているんじゃないかということが言われています。これだからつまりこの刑事訴訟において再審開始っていうのが、どのような意味を持って、再審が開始されるとなぜ無罪になるのか教えていただけますか。はい、これはなんて言いますか、制度の建前とあと現状どうだったのかっていうところの違いっていうのもあるんですけれども、基本的に再審っていうのは
誤った有罪判決を正すための制度なんですね。裁判のやり直しっていう場合に、可能性とすれば無罪判決が出た後にやっぱりこの人犯人じゃないかってことでやり直すという裁判のやり直しもあり得るんですけど、今の日本の制度は、戦前はそういう制度もあったんですけれども、憲法39条に、まあ、一旦無罪になった人は再び罪に問われることはないという規定が入ったこともあって、基本的には再審っていうのは、まあ、間違った有罪判決を受けてしまった人たち、まあ、冤罪の人たちを救済するための制度が再審なんですよっていう、まあ、大きな大前提があると。で、その上で日本の裁判、再審制度っていうのは2段階制になってると言われてまして、一つがまず裁判のやり直しを認めるかどうかを判断する手続き、まあ、これが再審開始を認めるかどうかなので、まあ、再審請求審とか呼ばれたりしますけど、それがまあ1段階目で、それがクリアすると、再審公判という形で裁判をやり直しますよという、まあ一応ステージが2つあると。で、まあ、なんで再審開始決定1段階目がクリアすると次の2段階目のはほとんど無罪になるかというと、法の建前はおそらく違うとは思うんですけれども、最初の、再審開始が認められるための要件っていうのが、まあ、刑事訴訟法にあるんですけど、まあ、無罪を言い渡すべき証拠を、新たな証拠を明らかな証拠を新たに発見したときと、まあ、新証拠が出てきて、まあ、無罪判決を出すことが明らかになれば裁判の開始を、裁判のやり直しを認めなさいよと。で、法の建前からするともう少しハードル低くてもいいんじゃないかというお話はあるんですけど、日本の再審というのはむちゃくちゃハードルが高いと。で、ここに一覧表で挙げられているのも何回もやってようやく免田さんなんかもそうですし、ようやく認められたという事件ばっかりですから、なかなか再審の開始っていうのは認められないと、まあ、現状でもそうなんですけど、そういうむちゃくちゃ高いハードルを、まあ、超えた結果であれば、まあ、もうそれはほとんど無罪になるしかないと。だから現状は無罪になってると。まあ、なんで再審開始が認められると、ほぼ必ず無罪になるんですかという、まあ、一つの答えは日本のその再審開始のためのハードルっていうのが、まあ、異常なほど高すぎると、もう、まあ、ほぼ無罪だっていう判断とイコールになってしまってるっていう現状がありますよね。で、まあ、これがだから報道機関がね、今回無罪の公算が高いっていうような言い方で全てのね、多分報道機関が入っているのは、はい、まあ、そういった事実を踏まえてでもあるし、まあ、今回袴田事件はつまり今回この再審確定のを高いハードルを乗り越えたということは、いやこれはもう無罪であるというぐらいな決定的な、まあ、証拠を裁判所に突きつけて、裁判所もそれを認めたから、まあ、再審開始決定が下ったというお話なんですよね。そうですね。なのでまあ、無罪になる公算が高いと思ってるのは、まあ、マスコミや我々弁護団だけじゃなくて、まあ、検察官もそう思ってるというのは、まあ、一部の報道からも出てきてますし、まあ、無罪になる可能性があるのは分かってるけれども、あえて有罪なんだっていうお話らしいですから、やっぱそこはハードルが高いっていうこともありますし、その再審開始が決まる、までに、まあ、こちらが出した新証拠をも踏まえてですけれども、まあ、もともとのやっぱり袴田さんを、犯人なんだとする証拠自体が、まあ、ガタガタだったというか、まあ、弱かったんだということが明らかになったっていう言い方の方が正しいかもしれないですけどね。はい。その点についても詳しく伺いたいんですけれども、はい、袴田事件、本当に証拠が、まあ、自白にね頼って、そしてその後ね、検察から出てきた証拠というのも非常に根拠が危ういもので、出てくれば出てくるほどこれおかしくないっていうものが多かったものです。まあ、そのあたりのね、事件の概要は、この袴田事件弁護団のウェブサイトに書かれていて、まあ、大きく4つありますね。やはり、まあ、もう自白強要だったんじゃないか、拷問まがいの取り調べでやったんじゃないかということ、はい、そして、まあ、これ検察による、ね、証拠の捏造の可能性が高いと言われたのが、この栗松濤が、
仏教旗だったのか、そしてもう一つ、裏軌道を通ることができたのか、そしてこの御殿みその中、ね、下から出てきた突然後から、ね、発見されたというこの着衣ですね、御殿の衣類というのの、が本当に証拠だったのかという部分で、まあ、これについては、日弁連のサイトは非常に分かりやすく書いているのでこちら紹介します。袴田氏の45通に上る自白証書は捜査時点のその時点においての捜査状況を反映した捜査機関の思い込みがそのまま作文にされているものです。その自白調書の内容を見るだけで袴田氏が、事件について何らの知識を、有せず、無罪であることが如実に伝わってきます。これについては自白の心理学で有名な花田教授が細かく分析し指摘しているところです。味噌樽から発見された御殿の衣類はズボンに血痕の付着しない場所、していない場所であるのに、またびきには付着していたり、またびきに血痕がついていないのにブリーフに付着していたり、同様のことがシャツと下着にも言えますなど、犯行着衣と考えると非常に不自然な点が多数あります。また1年2ヶ月以上も2トンの味噌に使っていたと考えるには、シャツは依然白く血液は鮮血色であり非常に不自然です。これについては弁護団の実験で1年2ヶ月も味噌につけられていれば衣類は焦げ茶色に変色し血液は黒色に変化することが明らかになっています。さらにズボンに至っては袴田氏には小さすぎて着衣実験では、太もものあたりまでしか上がってきませんでした。さらには犯行着衣とされた御殿の衣類に付着した血痕に関し、DNA 鑑定により袴田氏のものでも被害者のものでもないとされました。めちゃくちゃですね本当にね、これね。で、袴田氏が通ったとされる裏木戸には鍵がかかっており、人が通れる隙間はありませんでした。これについて捜査機関は鍵を外した上で通り抜け実験を行って裁判所に報告していました。すなわち捜査機関は袴田氏を有罪にするための虚偽の実験を行っていたのですというですね、まあシンプルにね、短く要約された、この冤罪の疑いの可能性が高いということが、まあ、これだけたくさんあったということですし、やはりまあそしてまた再審請求がね決まったことの非常にポイントだったのが、この味噌漬けのこの実験ですよね。味噌漬けの実験をしたことで、まあこれを裁判所が認めて、証拠としては採用できないということになったんだと思いますけれども、はい、戸田さんちょっともう補足いただけると。そうですね、だから、まあ、まさに御殿の衣類が、まあ、1年以上経過してから突然出てきちゃったと、もともと検察側のストーリーは袴田さんがパジャマを着て、まあ、4人の人たちを、まあ、めった刺しにしたんだと。なんだけれども、まあ4人の人たち刺せばですね、返り血当然浴びるはずなんですけど、パジャマにはそんなに血がついてなかったんですよね、うん、まあ、わずかに染みしかなかったんですよね。それをやっとルミノールっていう血液が反応する試薬でほんのり出てくると言った程度しかなかったので、まあ、初めから検察官もこれじゃあ袴田さんを犯人にはできないなというのは、まあ、分かっていたとは思うんですけど、そういった中で突然味噌の中から出てきたと。で、それはまあ、なんでこれは袴田さんのものとされたかというと、袴田さんが当時履いていたとされる特徴的な緑色のブリーフっていうのがあるんですけれども、それが固定の衣類の中にあったり、あるいはズボンの共布って言って、ズボンの端切れが袴田さんの実家から発見されたんですね。この固定の衣類が発見された後に、実家に捜索に入ったら、そういうとこから裁判所はもうこれ袴田さんのものに間違いないんだと。で、うん、血液がこんなにたくさんついてるってことはもうこれ袴田さんが犯人で、犯行着衣を隠したに違いないというのが、まあ、かなり強力な証拠となって死刑判決に結びついてしまったというわけなんですけれどもね。そうなんですよね。まあそしてもうこのね、日弁連の、ね、説明を見ればすごいですけど、分かりますけど、でも結局この血がついていた、血がついていたんだけれども、で血がついているとこの血が袴田さんでもない、被害者のものでもないっていうことが分かると、じゃあ誰の血なんだっていう、で血のついたところも、血がついたところも、おかしいし、そして何よりも袴田さんでも被害者のものでもないし、
で、結局もし本当にそれが1年以上を使っていたんだったら、そんなに赤みが残ったりとかしないよねっていうような状況で、これは一体何なんだっていうことで、ただ結局この再審開始決定、そして今回の高裁も、つまり袴田さんを犯人に仕立て上げるために、この捜査機関が、この証拠を捏造したんではないか、その可能性が非常に高いんだっていうことを指摘して、これに対して検察側も反発をしているっていう状況なんでしょうね。そうですね。我々弁護士もですけれども、一般の人もそうかもしれないんですけど、まさか警察が証拠を、ね、捏造してまで有罪に仕立てるっていうことは普通しないよねってみんな思ってるとは思うんですよ。私も思ってましたし、ただ、これ裁判官もおそらくそうだと思うんですけどね、捜査機関がそういうことするわけないよと。ただ、この件に関して、先ほどの色の話、1年2ヶ月使ってたんだったら、もう、どうやったってこれ黒くなっちゃうんですよ。いろいろ我々も実験しましたけれども。で、こんなに鮮やかな赤が出てくるってことは、やっぱり発見直前に入れられたに、としか考えられないと。それは、再審開始の時にも最高裁の裁判官も言ってるんですけれども、そうなってくると、じゃあ、これ、誰が入れたんですかと。で、可能性のある人たちをいろいろ、ね、真犯人が入れたんじゃないかとか、袴田さんに恨みを持ってる人が入れたんじゃないかとか、いろいろ、考えられるんですけど、こういったものを、消去法で、消していくと最後残るのはやっぱり警察しかいなくなっちゃうんですよね。入れられる、なんていうか、動機もあれば、それができる、能力もある人たちということで考えてくると、やっぱり警察が入れたと考えざるを得ないと。考えたくないけど考えざるを得ない現実が、いろいろ見ていくと分かってしまったと。おそらく裁判所もそういう気持ちなんだろうなと思いながら、この事件は見てますけどね。そうなんですよね。で、この、冤罪の公算が高いということ、実はだからこのじゃあ裁判所はね、一体こんなひどい証拠で何をやっていたのかっていうですね、話でもあるんですが、実はその一審判決に、関わったですね、熊本典道さんですね、裁判官が、その後結局弁護士に転じられるんですけれども。そうですね、これが3年前に、ね、亡くなられたんですが、でもこの、静岡地裁の一審判決を書いたんですが、熊本さんが、実はこれ無罪なのではないかという心証があったにもかかわらず、結局死刑判決を書かざるを得なかったということで、後にですね、その自責の念に駆られて、裁判官も辞められて。その後、無罪の心証も告白をしたというですね、裁判官から見ても、おかしな点があった、そういう、事件であったということですよね。そうですね。熊本さん、2008年ぐらいかな。突然、告白、実は無罪心証でしたと、いうふうに、すごい、当時はね、大騒ぎになりましたし、やはりそうかっていうのもあって、弁護団の中では、熊本さんが、こういう告白をするまでにもですね、一審の判決っていうのは、やっぱり矛盾が多くてですね、あとは書いた人もやっぱり3人の裁判官が関わってはいるんですけれども、死刑判決にしては捜査批判をしちゃったりしてるんですね、判決の中で。自白を取るために拷問までしたことは許されないんだとかですね、いうことが書いてあるんですけど、死刑判決に。そういうのを読むと、やはり、弁護団の中で、元裁判官の弁護団の人もいるんですけど、これは合議が割れてたに違いないというふうに初めから言ってたぐらい、内容がちぐはぐしてると。で、熊本さんが出てきて、やっぱりそうだったのかという感じですか。2対1の多数決で負けてしまって、熊本さんは初めは無罪判決をもう書き上げてたんだけれども、多数決で負けちゃったから、泣く泣く一番若い熊本さんが書き直しを命じられたみたいな、話のようですよね。そういう死刑判決を出した裁判官も、その警察、そして検察のね、捜査に対して、
まあ、疑いを持っているようなね、そういう判決、まあ、そういうような事件であったということなんですけれども、まあ、じゃあそのね、まあ、結局いろいろな客観的な証拠というものがさまざまな形で覆された結果、まあ、再審開始が決定せ、さらにはやはり捏造された可能性が高いということが言われている。ただこれがまさに検察の威信問題になっているわけですね、こちらの記事で。まあ、このやっぱり袴田事件の有罪立証方針に関しては、まあ、結構ね、全ての新聞が大きく報道しているんですけれども、まあ、これはこちら東京新聞で、やはり、まあ、本当だったら3月にね、再審開始が高裁が決まった時に、検察は特別抗告するべきだったんじゃないかっていうですね、内部があったんですが、まあ、それが結局断念したことでやっぱり内部から不満があって、まあ、検察としてはやっぱり威信がかかっているのを引き裂かれずという状況のことが、まあ、内部的な事情がね、書かれてはいるんですが、つまりこれ静岡地検としては引き続きこの5点の衣類の評価、あれは捏造ではなくてあれが正しい証拠、有罪の証拠なんだということで争う方針とのことで、ただまあ今、ね、それがだから捜査機関により捏造の可能性も指摘されている状況なんですが、ただこれ新しい証拠を検察がこの再審裁判で出せるかっていうと、それも疑わしい状況なわけですよね。で、今回ですね、実は静岡地検が弁護団の記者会見に先立って有罪立証方針について、まあ、異例の説明を報道陣に向けてね、行うということをして、まあ、そこでは厳しい質問も飛んでたんですけれども、まあ、その中で、報道陣の取材に応じた静岡地検の、奥田洋平次席検事が、述べたところによるとですね、まあ、記録の検討や補充捜査をした結果、まあ、有罪主張をするということなんですよね。だから補充捜査をしたんだと。ただ補充捜査って言ってもね、もう50年近く前の事件ですからね、どんな捜査するんだって話でもあるんですけれども、ただ補充捜査の内容っていうのも明らかになっていないわけですよね。何かしらここから新しい証拠を検察側が出せる可能性があるのか、戸田さん、このこれまでの審理から見てね、その点どう思われますか？なので、まあ、全てはもう決着してるお話なんですね、検察官が言う。で、検察官が今回有罪主張立証しようとしてきてるな、さっき言った色の話で新たに補充捜査してるらしいんですよ。要は1年以上使ったとしても、赤みが残ってもおかしくないんだと。ここにも出てますけど、T シャツとかですね、まあ捨ててことか結構真っ赤になってるんですが、これが、要は袴田さんが犯人であったとしても矛盾しないんだと、1年2ヶ月みそ漬けになってたとしても、まあ、こういった状況ができるんだということを、まあ、検察官は何か補充捜査をして、それを言いたいんだということなんでしょうけど、まあ、基本的にはそれはもう言えない話といいますか、いろんな可能性を考慮した上で、これが1年以上使ってたとするには不自然なんですよというのが、まあ、最高裁も言ったし、東京高裁も最後は認めて、再審開始が確定してますから、で検察官はですね、これまで何もしてなかったわけでは全くなくて、もうフルに検察の力を総動員してですね、予算もふんだんに使って、いろんな実験を検察官はこれまで散々やってきて、やってきた挙句に裁判所は認めてくれなかったという現状がありますんで、今後やっぱ何が出てきてもやっぱ覆る見通しはなくて、本当に検察の威信と言いますけど、まあ、最後はメンツなんだと思うんですね。検察官は最後まで、これが証拠の捏造なんだと、袴田さんは本当は冤罪なんだということを検察官としてはまあ認めないという立場を崩さずに、まあ、結果無罪が出てもそれは構わないけれどもと、まあ、本当にメンツだけで、時間を引き延ばしているというのが、まあ、結構内部の取材の報道を見ても明らかだなと私は思いましたけど、まあ、それが弁護団がね、記者会見でやはりこの再審請求で審理したことのない、もう完全な蒸し返しで許されないって述べた、そういう理由でもあるわけですね。そうですね、でもこれ おかしな話っていうか、改めてこっちを見てみると、まあ、だから検察としては、
いやいや、味噌に1年以上使っても赤みが残っているようなケースもあるし、多分そういう実験をしてそういうことを言ってくれる専門家を集めてくるんでしょうけれども、いや赤み残りましたよっていうのをもし、ね、そう新しくなんか実験で証明できたとしても、そもそもついてた血痕っていうのは袴田さんでも被害者のもんでもないんだったら、それによって別に有罪の証拠性が上がるっていう感じのものでもないですよね。そうですね。で、まあDNA 鑑定に関しては検察側はそれは信用できないんだっていうふうに徹底的に争ってきてるんですよね。で、それはその採取した資料も古いんだということもあって、まあ、これはこれで、もう日本中の法医学者を総動員するかのぐらいな科学論争が行われて、ここはちょっと決着がついていないっていうところはあるんですけれども、それにしてもやっぱり証拠としては弱い話ではありますから、最後は、うん、色の話はね、シンプルに分かる話なんですけれどもね。これでも改めてね、ここに戻りますと、なんで検察はここまで、まあ、自分の過ちを認めることに消極的なのか、まあもちろんね、やっぱり証拠を捏造したっていうことがね、事実でないのなら、それはまあ、検察にとってはこんなに不明瞭なことはないわけですけれども、でも我々はつい最近だって、フロッピーディスクのですね、の証拠捏造っていうことを知っているわけですからね、はい、やっぱりそういうことが実際あるわけですね、そういう捜査の段階でということを、その踏まえてね、これを言われたことで、なんで維新の問題になるのか、これ、戸田さんからどうご覧になってますか。いや、まあ、この件にずっと関わってますけど、検察側の対応っていうのはやっぱり私は本当理解できなくてですね、過去の先輩が間違っちゃいましたと、でそれを認めて今後は検察も正義の味方だと皆さん信じてますからね、検察に対しては。特捜事件なんかでもそうですけれども、そういった形で活躍してくださいっていうためにも、やっぱり過去そういう間違いをやっちゃいましたということであれば、率直に、まあ、目を向けた方がそれこそ国民の信頼も勝ち得るんじゃないかと私なんかは思うんですが、なかなか、まあ、これ過去の冤罪事件もそうですけど、検察は決して謝らないですからね。先ほど有罪主張した事件と無罪主張した事件は足利事件と東電事件だけだったんですけど、あれは DNA 鑑定で割とはっきり出ちゃったから、検察側も有罪主張ができなかったと、いう話なんですけど、それ以外は基本的に彼らは有罪主張してますからね。死刑事件では最後求刑を死刑まで言っちゃってますから、そこの体質っていうのはやっぱなかなか変わらない人たちなんだなっていうふうにしか、私は本当諦めにも似た気持ちにはなってしまいますけれどもね。今回ですね、報道を見ていてですね、まあ、それなぜそういうのかっていうところで言うと、東京新聞と読売新聞が、元検事、はい、の今の弁護士の方の、最高検の、伊藤哲夫弁護士、そして元検事の高井弁護士の、まあ、2つの、まあ、今回の検察の決定についてどう思うのかっていうのを、まあ、批判する人と、いや肯定する人の、まあ、両論兵器的にですね報道されているんですが、まあ、どちらもやっぱりまあ検察の論理っていうのはね、ちょっとやっぱ透けて見れるんだと思うんですが、まあ、証拠再検討、伊藤孝弁護士は証拠再検討した結果、まあ、有罪の認定が得られると考えた以上、今回の判断は当然だ。で、ただ、まあ、検察も袴田さんがね、高齢であることを考慮して、だからまあ特別抗告をしたらまたさらにね、そこから先もかなり時間が延びるということで、あえてそれをしなかったので、まあ、再犯公判で、まあ、再審公判で負けるかもしれないけれども、しかしまあ審理は尽くすっていうところ、そこはだからまあむしろ検察は、これはと証拠が自分たちである有罪できるんじゃないかと信じている以上、これの判断は当然じゃないかというようなことを伊藤弁護士述べています。そしてこっち右が読売新聞ですね。高井弁護士は、まあ、新たな専門家を証人として申請するなど主張を尽くし、真相解明を追及するのは
まあ、当然の対応だというのを述べている。ただ、まあ、このこれらを警察の対応に対して肯定的なこれらお二人の弁護士も、ただやっぱり、まあ、浜本さん高齢であるっていうことで迅速な裁判っていうのは求めるっていう、迅速な裁判 やるべきだっていうことで、まあ、お二人とも意見は共通しているんですけれども、まあ、こういった元検事の方々の意見についてはいかがですか？まあ、お二人とも迅速な裁判っておっしゃりますけど、なんで袴田さん高齢だから迅速にやらなきゃいけないかって言ったら、それ袴田さんに一日も早く無罪判決出さなきゃいけないって考えてるから急がなきゃいけないんですよ。袴田さんにもう一回死刑判決をね、言い渡すと、で死刑執行しますかっていうことであれば別に迅速にする必要は全くないですから、ここのお二方の言っておられるのは、まあ検察庁も言ってますけど、迅速って何のためにやるのかと、すごい矛盾を感じますよね。急ぐのは無罪判決出すため。で、無罪が出るっていうのに、本当に分かってるんであれば、無罪判決のために、協力すべきですし、ここで検察側は有罪の立証が可能なんだと、いうことを、まあ、思ったから主張していますんだという説明は、やはり私は、疑わしいと言いますか、まあ、負けてもいいから、検察官は有罪のポーズを崩さないんだと、まあ、まさにメンツと言いますか、威信っていうのかもしれないですけど、まあ、本当メンツのためだけ、まあ、もっと言うと引き延ばししてですね、袴田さんの高齢に乗じてと言いますか、あわよくば袴田さんが亡くなってしまえばうやむやにできるというふうに思っているんじゃないかと、それはちょっとこちらは 思ってしまわざるを得ないような対応で、まあ、それをこう正当化する、まあ、元検察官の方々の、まあ、言い分を聞いて、私は、まあ、それはそれで憤りを感じてますけれどもね。そうなんですよね、まあ、もう十分に無罪の公算が高いということで再審開始が決定している。でもそれはすなわち無実、かなり限りなく無実に近いであろうという方が、まあ、50年近くもですね、本当に何十年も、牢獄に入れられて、そして、まあ、それの中でですね、非常に健康状態っていうのも害するような状況になって、まあ、人一人の人生がやっぱ狂ったわけですからね、まあ、それに対してやっぱり検察が今それでもこういう引き延ばしをするようなことをすることのね、やっぱり意味っていうのをね、重く受け止めたいんだとも、受け止めていただきたいなとも思うんですが、はい、ちょっと気になるのが、現在のね、袴田さんの健康状態、そして、まあ、記者会見でもね、まあ、これだけ長く戦ってきたんだから、2、3年ぐらい伸びてもっていうことを、ずっと袴田さんを支えてきた姉の秀子さんの、まあ、記事に語られていましたけれども、今袴田さんを巡る状況、今どうなのか教えていただいてもよろしいでしょうか？袴田さんは、まあ、今87歳なんですけれども、まあ、年の割には非常に元気で、ただやっぱり精神状態といいますか、まあ、これは外出てきてから、まあ、出てくる前からもそうだったんですけども、長い間いつ死刑執行されるかわからないという恐怖のもと、もう何十年もいる中で、拘禁症っていう、まあ、病気の一種なんですけれども、やっぱそういう精神的に少しおかしくなってしまうという状況っていうのは続いていて、まあ、未だにこう日常生活は普通に送ってはいるんですけれども、事件の話とかは当然できないですし、まあ、自分は神であるとか、そういったお話をされたりとか、こう普通の形での会話っていうのはなかなかできていないんだというふうには聞いてますし、まあ、姉の秀子さんは本当に90歳なんですけれども、もう今年で本当90歳とは思えないぐらい元気で、今でも全国飛び回ってあちこちで講演しに行ったり、されているんですけれども、本当にこれまで、ね、先ほどのコメントなんかも、まあ、秀子さんらしいと言えばらしいんですけれども、やっぱそれでも一日も早くという思いはあるとは思いますから、その辺は、あとはもう裁判所がやっぱり毅然とした対応を取っていくというところにかかってるんじゃないかとは思ってますね。はい、トデさんがこのネット署名サイト change.org でですね、はい、この検察に対して、まあ、有罪立証方針を撤回して速やかな無罪判決のための審理の協力を求める、ネット署名を募集されています。
まあ、これ募集開始してからいいペースで署名の数も集まってはきているんですけれども、はい、まあ、多分ね、一応有罪立証方針とは言っても、まあ、検察のやってることひどいっていうですね、まあ、世論が高まってくれば、そしてまた報道も、ね、批判的な報道が増えていくと、まあ、それは検察側もですね、それを無視してずっと突っ走るっていうこともなかなか難しいっていう、ね、ところもあるでしょうから、これ、まあ、もうここまで来てしまったらやっぱり世論の盛り上がりっていうのも非常に重要かと思うんですけれども、まあ、この署名の紹介と、まあ、視聴者に、ね、メッセージなどありましたら最後にいただければ。はい、本当、検察官っていうのは、これ、検察庁法って法律があるんですけど、そこに検察官は公益の代表者なんだというふうにばっちり書いてあるんですよね。公益の代表者っていうのは、やっぱり、市民の方々の声に支えられて、検察の信頼っていうのはあると、無実の人を罰してはいけないんだというのも、検察の使命であるはずですから、そう考えた場合に、検察官っていうのは、何のために存在しているのかと、やはり裁判が誤ったということが分かっているんだれば、検察官もこれ協力しなければいけないよと、まあ、すごいシンプルな話ではあるんですけれども、本当にそれを実現してほしいと。で、検察官は特別抗告断念の時もそう署名私立ち上げましたけれど、やっぱり空気を見てるというか、世論の動向はかなり気にしてる人たちだとは思ってますので、まあ、ネット上の署名ではあるんですけれども、やはり皆さん、この事件おかしいし、検察官の対応おかしいんだよというふうに、土曜日のお昼ぐらいに、本当、片手間でちょっと立ち上げた署名ではあったんですけれども、すぐ声がこんだけ集まったと。やはりこういう声をきちんと届けて、我々弁護団としてもですね、やっぱ裁判所が最後は検察官の有罪立証をまあ認めないんだという形での、手続きの進行っていうのも裁判所の職権でやることは可能だとは思ってますので、そこはあとは裁判所のイニシアチブを期待しながら、弁護団としても検察官の言ってることは徹底的にこうおかしいんだということを批判して、本当に一日も早い無罪判決を出すように動いていきたいというふうに考えてます。はい、戸田さんどうもありがとうございました。まあ、改めて最後にまたこの署名を紹介しますので、まあ、この、番組を見てね、ひどい、これはもうちょっと検察の対応おかしいんじゃないかと感じられている方は、ぜひですね、署名に参加していただければなと思います。本日はですね、この袴田事件でですね、検察が有罪立証方針をまあ、もう実際にはね、多分検察がそれを勝てる見込みはほぼないにもかかわらず、まあ、時間の引き延ばしとは言ったら、ね、おかしいですけど、そういう状況で有罪立証するという点について、この袴田事件弁護団の戸田義行弁護士にお話を伺いました。戸田さん、またね、これ何らかの進展があったらお話を伺わせていただければなと思います。はい、よろしくお願いします。ありがとうございました。どうもありがとうございました。ということで、本日のポリタス TV はここまでとなります。今日は水曜日ですので、明日が木曜日、お昼と、夜に、ポリタス TV があります。明日のお昼は、岡田麻さんが清水寛太さんにですね、インタビューを行います。そして、夜はですね、書評家の石井千子さんに、おすすめ本を紹介するレギュラーコーナーがあります。また明日お昼と夜のポリタス TV でお目にかかりましょう。さよなら。